山の斜面が大きく崩れ、土砂が川を塞ぐように流れ込んでいます。近くの住民が警察に誘導され避難しています。今日午後2時半ごろ、浮谷市の芋川地区で山の斜面が崩れ、土砂が筑後川の支流である巨瀬川に流れ込みました。浮谷市は川があふれる恐れがあるとして、芋川地区の153世帯365人に避難指示を出しました。浮谷市によりますと、市の職員が今回の大雨被害の状況を確認していたところ、目の前で土砂が崩れたということです。この土砂崩れによる怪我人はいません。